うわ、ちょっと大葉を、新玉ねぎ、よし、サクサクして甘くて美味しい。いや、やばい。やばい。
赤いかな。美味しそう。うわーお、めっちゃ美味しそう。コーン、あー、よいしょ。ではこれをあっちによし、よいしょ。うわ、ご飯がはみ出る。どこや。待って、全然引っかかってない。引っかかってない。いや、引っかかってない。うわ、ちょっとあんまりまだあれか、焦げがついてないな。しょ。うわ、大きいお肉。うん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 。なんかちょっと美味しい。でもべちゃっとしたけど、めっちゃ美味しい。うんうんうん。温まる。うん。美味しい。はあ。うん。
うん。